1234ということで、ピクミン4の実況やっていきましょう。オッチンどうした？めっちゃ可愛いね。という感じで、前回ね、ついにおそらく最後のエリアじゃないかな、なんだっけ、追憶の原生林というところが出ましたね。ここね、でちょこっと中身だけ見て、前回終わったのでここの探索やっていきましょう。さて、原生林へやってきた。まずは周囲の把握をすることが基本だと再三言われるんで、見ていきましょうか。見回しドローンね。どれどれどれ、この見回しドローンちょっと相変わらず操作難しいんだよね。ここにシェンガオレンがおって、ここなんかちょっと広いとか怪しい、怪しくはないか、拠点を移せるよってところだね。ほんで、段取りチャレンジがありの、なんかこの、なんだろうね、ねちゃねちゃって言ったらいいんかな。足がね、ちょっとこう、ねちゃねちゃするところが結構いっぱいあるね。あ、毒バージョンもあって、なるほど。なんかどっかオニオン、ありそうな感じが。そんなことはない？どうでしょうか。おお、なんかこれなんだ、なんか正月とかにばあちゃん家で飾りそうなあれだね。なんか お宝というか。なるほど、まあ大体概要は分かった。めっちゃ綺麗。いいエリアですね。桃もある。うわ、こんなネチャネチャしたところに桃があったら、俺は食べる気はせえへんで。招き猫もあって。なるほど、わかりました。ということは、白ピクミンが必須の、とりあえず全部出して、ちょ、待って、白ピクミンだけじゃ足りないから。そうねー。シェンガオレンがおるからキーピクミンいるでしょ。ほんで、ちょっと待って待って、いや、一種類ずつ出したわけじゃないんだよ。からの、何ピクミンがいるかな。水があったから青ピクミンか。いや、でもちょっとね、紫か、岩ちゃん欲しいところではあるんだよ。なんで一旦この、ピクミンでいきましょうか。オッケーです。そしたら、じゃあ、ちょっちょ。これはさ、白じゃなくてもいけたんだっけ？いけるけど足遅いみたいな感じ？あ、白。いや、どうなんだろうね、これ。あ、いや、全ピクミン、一応あれだ。なんだ。足遅くなっちゃうわけね。なるほど、なるほど。じゃあちょっと白ピクミンに任せながら、こっちに行きながら、あれさ、カビチャッピーって言うんだっけ、これ。ちょっと名前忘れたけど。OK。よし。で、穴がありまして、これなんだ、ヘドロガイケ。底なし沼にはまったり、真っ暗なところもあって泥まみれ、ババの裏山を思い出した。なんかちょっとまあ危険な感じがするね。でも羽ピクミンちゃんが増やせれるわけね。一旦ちょっと今日はこのまあエリア探索だねをした後、まあ翌日ぐらいからちょっと穴の探索に行きましょうかね。いや、いいね。なんかちょっとこういう、そうだ、ここにいんのか、ボケなめこちゃんが。これさ、ボケなめこ、ピクミン1の時はね、ボケなめこを攻撃すると変なガスを出すんですよ。でそのガスを出すとピクミンがね、キノコピクミンっていうのに変わっちゃって、めっちゃオリマーをこう攻撃してくるんですな。
今回もそうなのか。うわー、どうなんだろうね。お、でもなんか、え、こいつ歩いたら、え、なんかカビがなくならんかった今。え、気のせいかな。どうなるんだ。怖い怖い怖い、気づかれた気づかれた。いや、気づかれてないか。いや、なんかボケなめこよりなんかちょっと艶が増えたな。ねえ、なんかトルットルした、トルットルな感じだよね。なんかピクミンが若干足りないんだけど、一旦こっちのちょっとカビをやろうか。やりながら、大丈夫かな大丈夫かな、あいつ大丈夫かな、大丈夫じゃないな、大丈夫じゃないな。なんかボケラメコもこっち来たし、やっぱそうよね。なんかボケラメコがなんか歩いたらこのカビがなくなったよね。いや、なんか向こうもなくなってね。こいつが吸収してるのかな、わかんねえな。ちょっとボケなめこ邪魔やな。一旦こいつちょっと引き寄せて、うるる、オッケー、オッケーオッケーオッケー。でちょっと向こう、あー嫌な感じだね。ちょっと一旦ここをね、俺は高騰しときたいんだよ。大丈夫かな、大丈夫ね、オッケーオッケーオッケー、オッケー、怖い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 、大丈夫か。あー、ボケなめこ怖いなー。あー、ちょっとちょっとちょっと、まだ何してんだこら。あ、出すからなんか毒。あー、特に攻撃モーション、あー、なんか出してほしいんだけどないか、攻撃モーション。待って、こいつ効かねー、効かねー上になんか、え、葉っぱが減ったんだけど。これ普通のピクミンじゃない。あー、かんねー、これどういうこと、どうやって倒したらいいんこいつ。え、どういうこと、無理やな、どうしたらいいんだ。一回こいつの攻撃モーション見たい。あっ、怖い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 。こいつ倒せれんな、どんどん葉っぱになっちゃうんだけど。あっ、これで倒せるわ。あー、たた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 た、これ倒し、あっ、来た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 。これどうなんだろうね、キノコピクミンに変わるんかな、わかんねえなー。あの、ボケな、ピクミン1では、そのキノコピクミンになっちゃったら、こいつをぶっ倒すと、そのキノコの呪いが解けるんだよね。ちょっと突進で一回やっちゃおう。あー、あ、よっしゃよっしゃ、そうだった、やつはこういうやつだったな、確か。あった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 、大丈夫？おー。オッケー、いけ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 、あらららららら、どうなるどうなる。あ、キノコにはならんけど、なんかちょっとやられてるね。ピクミンが混乱してます。こうなったら原因となった原石物をやっつけるしかない。なーにー、マジかマジか、そうきたか。キノコにはならんけどちょっと混乱状態になっちゃうと。なるほどね。ああ、なるほど、こいつが反対向いちゃえば一応呪い解けるんだ。なっちゃったー。でもひっくり返せば OK OK、 いけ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 、おお。おー、なんかあれだね、このやられたピクミン1の時もやられた後こういう感じのね、上の部分だけ残る感じがしっかり4でも受け継がれてますね。へえ、まあでもおもろいわ、ボケラメコよう復活してくれた、嬉しいね。 OK、 ナイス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 、 OKOKOK。これあれだな、岩ピクミンちゃんでやると一発じゃないけど早いね、いいね、よっしゃ、あー効率いいわ。
非常に効率がいいですね。あかーん、オッケーオッケー、危なかった。オッケー、ナイス、綺麗になりました。でここさ、なんかちょっと水がさ、あー、なんやこいつ、濁っていて深さがわからない。あー、ちょっとマジか。一回俺だけでちょっと様子見てくるわ。深さがわからん。あー、ちょっと待って、どうしよう。底なし沼です。浅瀬に早く戻ってください。やばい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 、ういー、え、これどうやってあれしたらいいんだろう。こいつもめっちゃ邪魔やしな。え、しかもこいつなんかなんだあれができねえ、ロックオンができねえ。こいつはややこしいやつやな。どうしたらいいんだ。え、これどうしたらいいんだろう。ちょっとこのなんかモンハンのガラトトスみたいな感じやな、こいつ。こっから出てこんやろうな。セカジーの時とかのね、ガラトトスってなかなか水から出てこんで大変やったからね。解散して、でおい、あー、ピクミンはな、ロックオンできねえって感じか。あ、あかんかも。大丈夫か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 、いけるいけるいける、オッケー、大丈夫か大丈夫か大丈夫か、いけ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 、オッケーオッケー、あとはちょっとピクミンちゃんたち、大丈夫か大丈夫か大丈夫か、ちょっと引っかかってるよ引っかかってるよ、いけるかいけるか、最悪やん。7匹も死んだし、マジか。ちょ、お前引っかかるなよおい、何してくれてんねんこいつ。そう、あ、分かった、あれだ、羽ピクミンで渡るんだ、ここをね、どうにかして。で、あれで羽ピクミンで取るわけだね。なるほどなるほど、 OK。 じゃあ先に進みながら、いや、いいね。あー、ちょっと待って、嘘やろー、ちょっと待って、氷、あ、待って、氷はすぐに行かねえのか、氷はすぐに行かねえのか、マジかな、マジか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 、ちょ待って、だいぶ死んだんだけど。時間戻そう冷静に時間戻そう。油断した、めっちゃ一瞬で冷や汗出たわ。かあ、もうめっちゃさ、うわ、このキノコもいいねーとか言いながらくっそー。しかもなんか、あ、違うか、あの毒の液みたいなのはあれか、さっきのやつが吐き出したや、なんか液かなんかかな。くっそやなー、マジで。ちょっと事前に準備しとこう。事前準備して、あ、よう見たら目ん玉動いてるなあいつ。くそったらね、これで、あらやろー、さっきの借りは返してもらうぜ。くそったるみ、いただいたわうわ、ちょっと待って、一気に怖くなったんやけど。あー、待って、大丈夫か、怖い怖い怖い、もうカッシャーンって言うだけでも怖いわ。 OK、 じゃあちょっとこの辺相当していきましょう。 OK、 いいんじゃないですか。まあそれなりに探索は半分ぐらい、半分ちょっとぐらいかは、まあ、できたね。 OK、 いい感じですね。 OK、 まあそんな感じでしょう今日は。じゃあちょっと次の日行きましょうか。